じゃあこんにちは。はい、さあ、ゆうたかさん、はい、経営保守が決まらない、このキーワード DNA、 いや、ちょっと待ってください。 DNA よりこのキーワードを言ったら、もう多分ファンの方は、あそこのチームと今日は話したって。また？だってお前また言われるよ。 なんて言われるんですか？巨人ばっかりってやかましいよな。見てくださってるじゃん、こっちよ。ね、一応だって、まあ、好きで喋ってんだから。そうなんですよ、ね、好きなこと喋っていいんで。プラスやっぱり巨人の正捕手一体誰なんだっていうのを今またちょっとね、ちょっと議論になってるんですよ。まあ大城でしょ。ちょっと待って、ちょっと待って、まだ我らの小林選手ですよ。私たちを頑張ってとしてるのは、オープン戦でもホームラン打ちましたよ、まあ、固め打ちですよ。まあな、うん、今シーズンはでも、うん、やっぱ大城スタート、抑え小林じゃないの。そうなってくるんですか。まあ延長12回になって、はい、キャッチャーは必ずいるよね、うん、で体力的にもそうだし、うん、まあ、1シーズンを乗り切るのにね、うん、小林の力っていうのは絶対必要だしさ、うん、だからそういうことを考えると、まあ、大城スタート抑え小林、うん、になってくるのかなと思う。打てなくてもやっぱり小林選手、まあオープン戦ではあれですけど、をやっぱり使いたいっていう思わせるところっていうのはまず何ですか。やっぱ守備がいいもん、肩もいいし。あ、でね、俺はあの鈍感力が好きなんだよあのバタバタしない、動じない、うん、ピンチになっても、うんうんうん、ピンチなのみたいな、はい、そういうこうなんていうの、肝っ玉川さんみたいな、うん、なーに、そんな小さいことで打たれたぐらいでくよくよしてんだみたいなそんな感じの雰囲気があるんだよ。で、大城っていうのは打たれちゃった俺の責任かなっていう、うん、なんかそういう雰囲気が出てくるんだよね。だから打って返そうみたいな。あ、その分をってことですよね、うん、小林は打って返せないからあのもうね、うん、もうなんでそんな気になっちゃってんのみたいな。そうですね、いいよ、思い切り来いよみたいな。あ、その度胸の良さなんですね、肩の、うん、なんかね、やっぱり彼は名門出てるよね。はい、うんうん、あの広陵、同志社、日本生命、巨人か、はい、どこもエリートなんだよ、うん、野球の、はい、だからね、彼は動じないそれが逆にいいんですね。レギュラーじゃなくても動じないいや、それもわからないですけどいやいや、本当に保険に入ってるしそれは元行ったとこですよ、出てきたとこですよね。いや、だからそれはやっぱ大城だよ、うん、そうなのか。やっぱ原監督は打てるキャッチャーが好き。あ、それは好きなんですね。打てる人が好きだよ。それ多少のちょっと動じちゃったりとか、多少配球があれだとしても、もう配球とかさ、ね、まあいろいろ言うけど、はい、確かにあるよ、うん、ここでこれをやっちゃいけない配球とか、うん、そのぐらいやっぱ大城だって分かってるよ、うん、で悪いとは思わないもん、大城のリードが、はい、だってさ、リードしたやつで投げんのピッチャーだよ、ね、真ん中に来たら打たれるから、うん、ね、そんなね、野村さんがキャッチャーの、うん、ね、ポジションをクローズアップさせたけど、うん、はい、それまで誰も言わなかったんだから、キャッチャーのことなんか。確かに、あんな僕昔のエースの話聞いてみ、黙って受けとけっていう感じだからそうですよね、走ったら刺せよってぐらいだから、自分の投げたいところに投げるんだ俺はっていうことですよね。そうそうそう、だから今も解説も全部そうだけど、はい、配球の解説になってるよね、うんうんうん、大体がなってます、ね、ここはこれが来ますみたいな、うん、そうじゃないんだよ、シンプルに言えば、うん、ね、佐藤なんだよ、わ、うん、かる、何も考えてなくてシンプルに打席に立って来たボール、はい、見えたボールを打つという、うん、ね、だそれでいいんだよ。それがまあ、ピッチャーも投げたいところに投げて抑えるっていう。もうあんまりね、難しくしすぎてるから。あのキャッチャーのまあ理論みたいなものがってことですね。それはね、セカンドの理論だったら理論であるよ。うん、それはポジションポジションであるから、理論も、はい、ピッチャーもあるし、うん、ね。だからここで何、あそこで何投げたんだみたいな。うん、いいじゃねえかって。うん、そう、打たれることだってあるさみたいな、うん。そんな感じだから。あ、そうなんですね。だから難しくね、やっぱ考えるとつまらなくなるスポーツだから、うん、ただ大城選手がじゃあそのフルシーズン通してマスクを
かぶるわけではないんですよね。それはもちろんこれ、それはなぜですか。それはそうだね、うん、やっぱキャッチャーってやっぱ一応サインを考えたりだとか、はい、いろいろあるから、うん、悩む時もあるよね、行き詰まる時もあるよ、うん、まあ、その時にポッと変えてあげたりだとかさ、はい、ただ大城がずっとマスクをかぶるんであれば、うん、2割5分でもいいから20本近くホームラン打ってほしいよね。2割5分20本そう、うん、それと大城の打順から考えたら70打点ぐらいは上げてほしい、はい、まあ、60打点ぐらいでもいいんだ、はい、だってそのクリーンアップの後打つわけだから、はい、そこら辺溜まってくる可能性があるから、うん、だから小林じゃダメなんだ、打てないと、うん、そうですよね、うん、ただ大城先生はそういうことですよね。レギュラーでがっちり使うんだったらそのぐらいの数字を豊さんは求めるってことですよね。それはもちろんもちろん、うん、それ以下だったらやっぱ小林の方が安心感がキャッチャーとして の, その守りという意味ではね、はい、うん、あと例えば本当に若手2年目だったりルーキーっていう時でもそこは大城選手でもそこは問題はないんですか。小林選手の方がいいとかそういう組み合わせ的に、例えば若手のピッチャー、ああ若手のピッチャー、そうそう、あピッチャーか、あすいません、あでもそれはいいんじゃないの、大城、うん、選手大城で大城だって立派にキャッチャーとしてのキャリア積んでるからね、はい、だから来いよみたいなことは言えるし、うん、ね、引っ張っていくだけのもう物は備えてるよ大城。あ、じゃあそこも問題はないんですね、うん、まあ応援団なの小林の、はい、だってここあれだけあれだけ小林選手をしてたんで、まあ、めっちゃ応援団ですよ、うん、いやでも大城もだっていいキャッチャーになってきてるから、うんうん、いや本当に彼は打たなきゃいけないというプレッシャーがある。そうですね、うん、で守備は大城よりは小林の方が絶対いいから、はい、肩とかも、うん、でも大城だって盗塁の阻止率いいからね、うん、言っとくけど、はい、俺隠れてるけど小林小林ってみんな言うけどさ俺も言ってるけどね。そうですねいやだけどあれだから本当にいいからいい、ね、大城だってそうか。だから彼がスタート抑えに小林、うん、まあ、こういうのもあり。あと岸田選手、岸田捕手は岸田ね、まだまだ無理だよね。まだ無理ですか、うん、まあ、でもまだちょっと時間かかるな。去年もまあね、一軍にいたりとか、あとオープン戦でももちろん受けてますけれども、それを使うっていう意図は首脳陣やっぱり成長と経験だよね、うんうん、どのぐらい成長したのかなって測るのはやっぱり実際試合を見てみないとわからないし、うん、人的に休ませたいっていうのもあるだろうしね、うん、大城とか小林をね、はい、うん、あそこは1番手2番手っていうのはキャッチャーは決まってると思うんだけど、はい、やっぱ延長12回になってくるとやっぱ3人目のキャッチャーっていうのは絶対必要だからね。あ、やっぱアクシデントが起きるポジションが一番多いのはキャッチャーだから、はい、だからやっぱ3人体制では言っときたいよね。だから3人目を決めるのに岸田を使ったりだとかいろいろしてるんだと思う、うん、で例えば小林選手でその日スタメン行った時に延長になった場合、例えば小林選手のところで代打を出したら、代打出さなきゃいけないよね延長になったら、はい、そしたら、いやいや、まあ、例えばチャンスの時とか、ね、そうですそうです、うん、そこでチャンスで決めきれなかったら次の回からマスクかぶる控えのキャッチャーがもちろんいなきゃいけないってなりますよね。いやだから、まあ、3人目のキャッチャー探しも含めて、はい、まあ、岸田にチャンスはあると思うんだけど、うん、まあ、それもあまり結果がね、そうですね、よろしくないよね。はい、そうなんですよ、うん、だからまあ、キャッチャー問題というのは巨人にとって一番問題も含めて、うん、まあ、でも一番の方が深刻だと思うよ。キャッチャーは大城でいいと思うんだよ、うん、まあ、大城選手もいますし、そのね、その控えだったりに他の選手もいますし、うんちく言うんだよね、みんなイエーイ、くくかまえがどうのこのとかさキャッチングでキャッチングキャッチングとかどうのこうのって言うけども、うん、まあこれも大切な作業だけどね、はい、まあ打てるキャッチャーは大城、はい、守りがいいのは小林、これは決まってるわけだから、うん、だからもうこの2本柱でいけばいいんですよね。いけばいいんだよ。だから悩む必要もない。何動画撮っちゃってるの。そうですよね、正捕手1人って決める必要別にないんですね。全然ないでしょ。巨人は日本体制でだって決まってるとこってある。だって梅ちゃんだって坂本が出てきてるしさ。そうだ、ソフトバンク、ね、相澤だってお前他のキャッチャーいっぱいいるし、ね、いるし、ヤクルト、もうヤクルトだって古賀だっているし、内山だっているしさ。なんか昔の例えば阿部選手とか古田選手とか特別に打てたからね。そうなんですよね。いやだって首位打者取ってるし、あと城島さんとか
城島とかも、はあ、城島とかもお前三冠王お前松根と争ってたんだキャッチャーそりゃそうですよねそりゃ使うよお前そうですよねでもそういう争いがない選手はさ、うん、やっぱり疲労を考えたりだとかさ、はあ、いろいろしながらごまかしながら、うん、やっぱ使っていく必要はあるよねそうですねだから無理に正捕手一人っていうのではなくて、うん、まあ理想は正捕手は一人だよ、うん、あ理想は一人なんですねいやそれはもちろんそうだな疲れた時に、はい、だから140試合、まあ、例えばあるとしたら、うんまあ、120試合ぐらいはもう正捕手として、うん、レギュラーとしてやっぱり出てほしいよね、うんまあ、キャッチャーってやっぱり怪我があったりだとか、はい、ちょっと気分転換させてあげるとか、うん、そういうことで休ませる時はあったとしても120試合以上はなんかちょっと被ってほしいよねうん、まあそうですね理想としては DeNA だって伊藤光とか戸柱だとか峰、はいうん、だとかね、うん、まあいろいろあ山本もいるかあ結構な体勢でやってる、ねはいうん、だからやっぱりこう呼吸が合う合わないとか、うん、まあいろいろ合うだろうし、うんうん、だからまあ絶対的なキャッチャーっていうのはそんなにいないんだよね今ねうん、うん、まあ甲斐とかいいけどねあそうですね、うんまあ、巨人の正捕手の話をしましたけれども、はいまあね、今シーズンもそうですけれども一人ではなくてやっぱりこう両体制でこうこう必勝で戦っていくって一戦戦っていくっていうことですね、うん、じゃあまあ小林はまた動画になるよ、はい、今シーズンいや覚醒するかもしれないですよもちろんねホームランもバカバカ打っちゃってバカバカ20本打っちゃったいや力はあるんだそうです5番とか6番打っちゃうかもしれないですからねそれはないそれはない、はい